どうもこんにちは、ギャラクシーブックスのカルです。今日も楽しくお話ししていこうかなというふうに思います。今日のトークテーマはこちら、お酒で本音は古臭いというお話をしようかなというふうに思います。皆さんお酒は飲まれますか？結構飲まないっていう方も多いのかなというふうに思ったりもしますが、僕はもう言っときますね、お酒飲みます飲むんだけども、あえてこういうテーマでお話しますのでお聞きいただけたらなというふうに思います。まずちょっと先日こんなツイートをさせていただいたので読み上げます。お酒を飲まないと本音で話せないという古臭い考えは今すぐ捨ててもいい。うちの従業員はほとんどお酒を飲まない。それでも楽しく本音で話せる組織が作れてる。一昔前の自分では考えられないけど、お酒を飲まないと本気で楽しめないのは違うなと。これからもお酒でトラブルゼロの職場を目指したいというツイートをさせてもらいました。僕自身はお酒飲んで、まあそういう飲みニケーションみたいな時代に社会になりましたわ。まあ今もあるんかな。でもね、お酒僕は好きやけど、今の職場ってお酒をバンバン飲む子っていないんですよ。昔はいましたけどね。でもそのお酒を交わさないと本音で喋れないっていう人って結構ねいるんですよ。僕これ古臭いという表現をしましたけど、ちょっとね、僕もね、あの当時のね上司とかはもうお酒飲んで本音で喋ろう、それもそれで良かったんですけども、それを強要するのは違うなっていうのをちょっと思ったことがあったからこんなツイートをしたんですけども、お酒を飲めないと本音で喋れないって僕はバカかなっていうふうに思うんですよ。むしろお酒を飲んだ方が本音で喋ってるかもう記憶ないかとかって僕はなってしまうので、ちゃうなっていうふうに思うんですよね。でもそれを正当化してお酒を飲んで本音喋ろうやと、お酒飲まへんかったら本音喋れへんやろっていう人は僕はもう違うと思っているので、否定したらあかんねんけども、僕は違うかなと思うから、僕の主観でねこういうツイートをさせてもらったり動画を撮らさせてもらってます。なんかね、お酒で失敗することの方が僕は多かったんですよ。まあ記憶ないとかさ、大きなミスするとかさあるじゃないですか。って思った時に、本音でちゃんと向き合うとか本当のことをってなると無理やわなどちらかというと僕は最近は本音で喋んねやったらカフェでいいわ。うん、カフェの方が本音で喋れると思う。で、それが喋れへんねやったら、そのまずその環境組織に問題があるわ。そのコミュニケーションの取り方が下手くそとか仕組みに対して僕はあのちゃうなっていうふうに思わなあかんねんけども、やっぱり人間関係、人としてですね、お酒が好きな人もいれば嫌いな人、飲めない人もいるわけですからね。アレルギーでとかっていうのも聞くことが多いんですけども、まあ、そこに強要してお酒飲まないと本音喋られへんっていう、それはねもう古臭い考えからもう今すぐ捨てた方がいいという、そんなお話をしました。で、僕は最後にですね、お酒でトラブルっていうのをね、僕ももう社会人になっても何年かもうやってるんですけども、もうできるだけねないようにしていきたいなっていうので、結構職場間でもお酒のトラブルで揉めたとか喧嘩したとかさ、よく聞くじゃないですか。まあ、ああいう職場っていうのは僕はおかしいなと思っているので、うちの会社ではね、まずこのお酒でトラブルっていうのは多分ありえないと思うんですよ。飲む人がいないから、あのほとんどいないんでないなと思うんですけども、もちろんこういう職場をね、安全な、ホワイトなね会社を目指していくっていうのを宣言しつつ、まあそういう職場がもしあるんやったら気をつけてくださいねと、もう会わんかったらやめたらいいでっていう話をね最後にさせてもらって動画を終わろうかなというふうに思います。ということで、参考にいただけたらなというふうに思います。ギャラクシーブックスのカズでした。また。